ラインを当てる。あれあれ何してんすか。水見識。え、確認しな、自分の念の系統を。え、ご存知でない水見識。え、あのハンターハンターのやつでしょ。そう、説明しましょうね。ハンターハンターで自分の属性が分かるっていう方法なんですよ。まあ、いろんな方法があるんですけど、これ非常に簡単でね。あ、もうこれ出ましたね、これ結果が。まあ結果が出てないということは、はい、これ飲んでほしい。これこれ、え、味変わってます。味変わってますよ。甘い。ほらー、キルアと一緒や。俺見て、キルアみたいな髪色してるし。ということ変化なんですか。はい、まあ、ということでね、まあ、僕もバリバリ電気を出していくわけなんですよ。めちゃくちゃ甘いけど、なんか飲んだことある。いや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 、そんなことあるわけない。今僕が書いた水なんやから、そんなわけないでしょ、ほんまに。これ本当水からでした。水からですよ、はい、めっちゃ甘いです、皆さん。はい、本当に水がね、変わったわけなんですけども。ええ、まあ、皆さん、今日はなんとハタハタロス連載再開日。まあ、僕らはね、小池チャンネルというか、まあ、多分やばい、ハンターハンター連載再開って6時にも言うてますけど。ああ、小池チャンネルの方でね。はい、うん、今日はついにハンターハンターが連載再開される日なんですね。おう、最後に掲載されたの、皆さんいつかご存知でしょうか。いや、もう何年前よ。2018年11月26日、うん、まあ、つまりもう4年ぶりなんですよね。おう、オリンピック、うん、もうそれぐらい、もう皆さん待ったんじゃないですか、かなり長い間。はいはい、待ってますよ。ゴンの髪の毛ぐらいがね、もう伸びたかと。いらっしゃると思うんですよ。途中で切るやろ。いやいや、分からんやん。分からなくないよ、みんな美容室行って切るやん。いや、分からんやん。え、ありったけよって言って、もしか途中でハゲ散らかしたかもしれないし。その可能性もある。実際ね、ハンターハンターは戦いの途中でハゲたキャラもいますから、うん、で、まあ、実際、まあ、最近はこうどんだけ待ったかっていうと、はい、まあ、僕らは前これ千日記念の時に紹介したんですけど、うん、はいはいはい、救済がね、救済千日記念ってなんやねんと。記念って言うんそれ。まあでもね、そっから430日経ってついに連載再開と、非常に嬉しい。まあ、YouTube ではね、毎日こうやって感謝の聖剣好きな、感謝の聖剣好きを上げてる人がいて、うん、いや、ようやく報われたよね、あれね、うん、もう道着もボロボロになってたよ。動きキレキレになってたからすごいよな。いや、すごいものを見させていただいたよ。いや、あれもレテル会長の次にすごいと思う、ほんまに。まあ、そういうわけでですね、まあ、今日はハンターハンターについて話していこうと思うんですけど、実はハンターハンターっていろいろ都市伝説もやっぱ多いんですよ。はあ、まあ、過去紹介したのは、まあ、実は富樫先生ポケモンの開発に携わってるんじゃないのかと。いやいや、そんなことないんやけどな。まあ、これどういうことかというと、富樫先生の救済期間とポケモンの新作が出る期間がぴったしなんですよ。開発されてる期間は富樫先生救済してて、ポケモンの新作が出ると大体再開するから、はいはいはい、今回も実はそうなんや。おお、そうなんだ。ポケモン新作来月出るんやけど、はいはい、ほら、開発も多分終わったやん。で、また富樫先生も救済が終わるやん、うん、あれ、またポケモンの開発してたんかみたいな、うん、まあ、ことも言われるんですけど、たまたまですよそれは。まあね、まあ、そういういろんな都市伝説があるんですが、うん、まず今日1個目紹介するのは、うん、あと4話事件。何それ。これ5ヶ月前、2022年5月24日、ツイッター。そう、僕のね、父ちゃんの誕生日に起きた事件なんですけど、父ちゃんのツイッターに突如、うん、ハンターハンターの作者富樫義博を名乗るアカウントがね、現れたんですよ。はいはいはい。とりあえずあと4話と。いや、これ衝撃的だったよね、ほんとね。そうで、なんかちょっと落書きっぽい感じで、うん、いや、ほんまこれ本人だとみんな思わなかったでしょ。思わなかったし、なんか公式も否定するようなツイートをした気もするんよ。そうだったっけ。いや、なんかやっぱ本物か分からんけど、他の先生がそこ本物ですよとか言うたりとか、そういうなんかごたごたがあって、結果本物やっていう感じになったんよね。で、まあ、ツイッター上の反応とかも、まあ、富樫が原稿書くわけないだろ、いい加減にしろとか、これが、まあ、ドッキリテクスチャー、まあ、あの、作中の技名ですね。で、これはハンター試験とか、まあ、いろんなことが言われとったわけなんですけど、まあ、結果、あの、ワンパンマンの作者の村田雄介さんが本人であると確認して、まあ、ほぼ確実やってことが分かって。ね、すごいね。で、翌日、注射が、まあ、公式で本人のアカウントであるということを、まあ、回答して、世界中のファンは大歓喜。いや、これは歓喜ですよ。僕らは一体何があと4話なんだっていうところがね、まあ、すごい、まあ、ドキドキしとったわけなんですけど、意味が分からないからね。あと4話できたら連載再開するんかなとか、まあ、いろいろ考えたんですけど、まあ、しばらくね、そのままどんどん、まあ、更新されていくわけなんですけど、上がるやつがね、下書きっぽいやつばっかりで、それはだって本編はね、本誌でやるから、その書けないだろうから。あ、そうでも最近上がるやつとかはね、結構ちゃんとした人が書かれて上がれてるわけなんですけど、相変わらすごい書き込みされてましたよ。まあ、だから結構5月24日なんで、うん、まあ、連載再開はね、そんなすぐ行われたわけじゃないんですよね、うん、ファンの中にはやっぱ待ちきれず早くしろっていう発言もあったんやけども、うん、まあ、みんなね、やっぱり、ね、その富樫先生のことを知ってるんで、まあ、悠々白書の
後書きとかを読んだ方とかは、うん、まあ、やっぱり無理しないでくださいとか、うん、気長に待ってますとか、ご病気ということもあるんでね、結構みんなもどんだけでも待ちます、うん、まあ、僕らも待ってますっていうような感じだったわけなんですよ、うんうん、まあ、なんでね、まあ、結構ハンターハンターファンというのは、うん、まあ、もう待つことに慣れてるんですよ、ね、まあそりゃそうだよね、一冊出たらなんか何年かまた待たなあかんなと思うもん。いや、そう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 、うん、実際今週刊少年ジャンプで掲載されてる漫画の中で、うん、ハンターハンターって2番目に古いんですよ。あー、ワンピースの次かな。そう、うん、でワンピースはまず次来月ですね、104巻が出るんですけど、同時発売でしょこれ。まあね、3分の1ぐらいですかね。そうだね、まあ、まあ、それぐらいはあるんですけど、うん、そういう感じで結構救済が多いんですよ、うん、まあ、どういうことかというと、うん、まあ、普通週刊連載やから毎週連載するんですけど、富樫、うん、先生は10話連載したら救済するっていうような、まあ、結構サイクルで。そうだね。で、まあね、主人公たちは、まあ、ゴンたちがいるんですけど、まあ、ゴンたちも作中の中でどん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 メンタル的にもタフになっていく中で、うん、まあ、我々読者もメンタル的にタフになっていくような特殊な漫画作品になっとるわけなんですよね、うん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 、で、富樫先生のツイートはもうほんと毎日のように更新されて、これでハンターハンターいつか再開されるんだっていうことがね、確信でどんどん近づいていき、ついに本日を迎えることができたわけなんですよ。いやー、めでたいわ。まあ、ただですね、まあ、連載再開したものの、まあ、約4年という、まあ、長いこと救済していたこのハンターハンターのわけなんで、うんうん、話の流れ忘れちゃった方もいるんじゃないですかね。え、言うと思うんですよ今、はい、何やっけ何やっけみたいな、うんうん、まあ、どこにおるんやっけゴンたちみたいな。え、ゴンどこにいるか知ってるんすか。分からへん。はは、まあ、よう分からんけど、うん、まあ、とりあえずこれから暗黒大陸編というのが始まるらしいみたいな。もう始まってるんですよね。あ、そう、はい、まあ、序章やと思うんですよ、うんうん、暗黒大陸の、うんうん、で、まあ、この暗黒大陸という場所がですね、どういう場所かというと、作中で言われてるのは、まあ、今までね、僕らはハンターハンターの世界がなんか普通に世界中いろんなとこを旅してるから、うん、とんでもなく大きな世界やなと思っとったんやけど、はいはい、実はそれは本当とさらに大きな世界の一部でしかなかったよっていう、うん、だからもう結構びっくりするような、いやこれほんとすごいね、話やったわけなんですけど、うん、まあ、実はですね、これね、人事じゃないっていうことなんですよね。人事じゃない、うん、暗黒大陸というのは我々が経験しているかもしれないんですよ。どういうことですか。まあ、どういうことかというと、まあ、そもそもハンターハンターの世界でこの暗黒大陸ってなんでそんな物騒な大陸名ついてるんやと、うん、ああそうね、うん、それは人類が148回その大陸に渡航したんですね。帰還成功したのはたったの5回って言われてるんですよ。すで、生存者は28名しかおらへんっていう無残な状況ですよね。無残ですね。で、まあ、豆知識なんですけど、鬼滅の刃は、まあ、このハンターハンターのね、ほとんど救済期間中に終わってしまいましたね。で、まあ、さらに生還者は、まあ、五大厄災と呼ばれる厄災を持ち帰ったと言われていて、はいはい、まあ、こちらね、よくネタにされるブリオンとか、うん、まあ、他のやつとかもいっぱいおるんやけども、うん、まあ、一体これが何かというと、うん、まあ、もう人類が滅亡してないのが、まあ、たまたまって言えるぐらい、うん、とんでもないヤバいものたちばっかりなんですよ。まさしくもうなすすべなしのウイルスみたいなもんなんですよ、ね、マジヤバいね。で、実際このハンターの世界でも200年間もの間暗黒大陸への進出を禁止してたんやけど、それがついに破られるっていうところが今の物語の主軸なわけなんですが、うん、はいはい、まあ、実はこの暗黒大陸と呼ばれる土地、我々の現実世界にも存在したんですよ。ほんまか。どこやと思います。どこ。アフリカ大陸。え、言われてるんよね。え、ほんまに。どういうこと、どういうこと、どういうことかと、うん、まあ、つまりもしかしたらアフリカ大陸の歴史を読み解くことで、うん、我々はハンターハンターの先の展開が分かってしまうかもしれないです。そんなことある。まあ、アフリカというとね、うん、結構今は普通にそういう場所ありますよねって感じなんですけど、うん、1800年代の時代って、うん、まあ、ほんの、まあ、2、300年前ですよね、うん、ほとんど分かってない未開の大地やったんですよね。で、ヨーロッパに近い北側のエリアに関しては交易など発展していたんですが、うん、中央や南のエリアについては分からないことが多く、うん、ヨーロッパの国々はアフリカ大陸のことを暗黒大陸と呼んでいたんですよ。マジやん。この画像見てください。当時の地図なんですけど、はいはい、こんなに何も書いてない地図見たことありますか。すごいね、分かってないんだね。で、これハンターハンターの暗黒大陸もこういう感じじゃないですか、うん、分からないっていうぐらい何も分かってなかった場所なんですよね、うん。で、まあ、これ1800年初頭に発行されたアフリカ大陸の地図なんですけど、はい、マジで何も書かれてないと。で、これヨーロッパからアフリカ大陸へ南下しようとすると、うん、実はね、いろんな障壁があったんですよね。何？それがまさしく五大厄災。五大厄災。例えばじゃあアフリカ大陸って言ったらやっぱりね、いろんな謎があるって言われてるサハラ砂漠とかあるじゃないですか、うんうん、まあ、気温の変化がやっぱ激しいんで、うん、まあ、昼は暑くて夜は寒いということで、うん、あ、これは無理やということで、まあ、人類は耐えれません。で、サバンナにいるライオンなどの猛獣、もうこれも太刀打ちできません。で、さらにマラリアや睡眠病といった人間を死に至しめる病もあったんですよね。なるほど。まあ、だからブリオンみたいなもんですよね、うん。
ただですね、このアフリカ大陸には、うん、まあ、やっぱり夢というかロマンもありまして、それは金やダイヤモンド、石油や天然ガスといった、うんうん、まあ、いろんな資源が眠ってることが分かったんですよ、うんうん、だからこそ1870年代にヨーロッパの国々が植民地化しようとアフリカ大陸に流れ込んだわけなんですよね。はいはい、なるほど。でそのヨーロッパの国というのはイギリス、フランス、ポルトガル、ドイツ、イタリア、そして当時新興国であったベルギーなわけなんですけど、これ何かに似てません？なんすか？ハンターハンターの5つの大国と1つの新興国が暗黒大陸を攻略しようとする今の世界情勢と一緒なんよ。ほんまやん、リンクしてるんよね。ほんまやで、うん、まあ、その後アフリカ大陸はヨーロッパの国々によって分割されて、文化や経済が入り乱れ、それぞれが独立するってことになったんやけど、ハンターハンターの場合、この五大惑星の一つブリオンというのが古代都市を守ってるっていう話があることから、うんうんうん、過去にこの暗黒大陸に人類が住んでいたっていうようなことも分かるわけじゃないですか。なるほどね。まあ、なんでこのアフリカの歴史を紐解いていくと、うん、もしかしたらハンターハンターのこの先の展開が予想できてしまうかもねっていうことがあるんですよ。マジっすか？どうっすか？いや楽しみ、ワクワクする。暗黒大陸編ってさ、めっちゃワクワクする反面、未知すぎんだよな。いやそうなんよ。いつもだったら目的があるやんか、誰かを救出するためにとか、ゲームを攻略するためにとか、そうそうそう、ボスを倒すためにとかだけど、うん、暗黒大陸って自分たちが踏み出さなかったら別に何もないじゃん。そうや、特にね。僕たち一体何の景色をここから見るのかっていうワクワクもあるんだけど、展開の予想が全くできないのよ。そうなんよね。そうで僕思うんやけど、はい、暗黒大陸編って最終章やと思うよ。まあ、これ最終章じゃなかったら怖いわ。なんかこの外側にも世界があるんですみたいな、暗黒大陸ですみたいな。いやまあわからんで、もしかしたらあるかもしれへん、うん、宇宙編とか。よく面白いのはさ、うん、暗黒大陸編やんか、富樫先生やんか、行ったら向こうで強者を決める大会が開かれる、暗黒武術会みたいな。どうすか？もしかして暗黒武道会とか、ね。まあ、僕らは今やっぱハンターハンターの世界とかやったら、うん、まあ、このブリオンやばそうとか、うん、クラピカやばいとか、ヒソカやばいとか、うん、団長やばいとか、いろいろあると思うんですけど、実はですね、うん、暗黒大陸には息を潜めてる実力者たちがいるんですよね。ほうほうほう。延期って言うんですけどいいんですか？テラーの頭でこれに乗っかっていいんですか？今日はね、はい、仕方がないですね。楽しいでもこんななんかアフリカがどうとかなんかこじつけてる、結局あのハンターハンターが好きだってことだろ。連載再開がね、無理やりそれやりたいからこじつけてなんか都市伝説とか。いやいやいや、そんなこと知ってんのよ俺。なんかめっちゃ好き、ベタバースの話するわ皆さん、グリードアイランド編って知ってますかね？それはハンターハンター見てる人って分かるんですよ。ゲームがあるわけなんですけど、まあ、連っていう、まあ、超能力みたいなのを使えないとできない特殊なゲームでして、まあ、そのゲームの世界に入っていくわけなんですが、まあ、それがまさしく、まあ、今で言うところのこの VR ゲームよりもすごい、まあ、体験型のゲームみたいな感じなわけなんですよね。で、まあ、すごい、まあ、話自体もグリードアイランド編っていうのは人気が高いんですけど、まあ、どういう話やったかっていうと、主人公の父親が作ったゲームと言われていて、ジョイステーションっていうね、まあ、プレステみたいなゲーム機で遊べるゲームソフトだよっていうことが言われてるんですよ。でゲームのルールは簡単で、ゲームの中で広大な島グリードアイランドでナンバリングされた0から99までの100枚のカードを集めたらクリアだよと。なるほどね。で、まあ、この100枚のカードを集めるのが結構ヒントがないカードとかも多いとか、そうやね、あとはなんかね、わけわからんドッジボールで刀ねもらわれへんとか、わけわからんわけじゃないからあれえぐいよなえぐい制作者に刀あかんもんな、あれな。そう、あれ結構チート、チートやしマジで殺されるからね。そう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 、とかなんか大食いせな無理とか、うん、結構いろんな条件があるわけなんですけども、うん、まあ、それだから100枚集めていくっていう感じなんですよ。で、まあ、脱出用のカードも、まあ、存在するんですけど、一度入ったらなかなか抜けられないっていうことになっていて、はい、そうそうそう、脱出すらできずに死んでしまうような人がいるっていう、まあ、もうソードアートオンラインみたいな、まあ、世界観でもあるんですよね。で、まあ、ハンターハンターを呼んだことがある人もない人も、まあ、やっぱりここまで来たら僕がさっき言ったメタバースを思い浮かべると思うんですよ。まあ、メタバースというと旧名 Facebook 社、現在メタ社をはじめ、まあ、いろんなね、まあ、会社が急速に仮想空間を現実世界に作って、インターネット上である程度生活できて、ショッピングできて、買い物できるようにしようみたいな、ショッピングと買い物一緒やったな、そういう世界を作り上げていこうってわけなんやけども、この技術が発展することで僕らは肉体と意識をバラバラにしてもやっていけるよってことが言われてるんですよ。でメタバースの中には自分たちのアバターを操って、まあ、仮想空間の中を自由に駆け回ることができると、まあ、だからもう疲れ知らずで遊べるようになるよと。だからメタバースは結構グリードアイランドの技術にかなり近いことをやろうとしてるんよね。なるほどね。で、じゃあこれ映し出す世界が本当にグリードアイランドみたいなゲームが発売されたら、もうそれできるわけなんですよ。そうな。で、僕ちょっと掴んでしまったんすよね。掴んだ情報。何？これを真剣にやっとるところがあるんすよ。このアバター作るとかを。どこかっていうと、日本の内閣府。
しかも、はい、2050年までにやるって言ってるんよね、うん、なるほど。どういうことかというと2050年までに人が体、うん、脳、空間、時間の制約から解き放たれる社会を実現するということを言っとるんすよ。通称ムーンショット目標って言うんですけど、つまり日本の内閣府はジンを雇ったんですよ。え、これなんで4年も音沙汰がなかったのか、富樫先生がね、うん、これはムーンショット目標プロジェクトに携わってるんですよ。いや、そんなわけないですよ。いやいやいや、ムーンショットってね、発表されたのはなんか2020年とか、うん、救済期間とかぶるんよね、うん、何も政府もアホちゃうから、うん、そんな昨日決めたやつ今日発表せへんや、うん、こういう大事な計画って、うん、真面目に有識者かとか話聞くんやけど、うん、きっと富樫、先生、えシンゴジラとかでも聞いとったやん、専門家の意見みたいな。あ、有識者会ね、メタバースグリードアイランドの専門家って誰よみたいな。あ、富樫先生グリードアイランド専門家って他に誰がいるん、グリードアイランド専門家おらへん、うん、現実の世界では富樫さんしかおらへん。だからグリードアイランドだけだからね、メタバース専門家ってたくさんいるやん。いやだからもう先駆け、多分ザッカーバーグとかも話聞きにとったよ。は、まあ、そういう感じで、やっぱそういう都市伝説があるんですよ、ね、うんうん、実は日本の政府というのはクールジャパン戦略というのを押し出していて、やってるよね。なんか文化をね、日本のアニメとかをさ発信していこうみたいなね。だからハンターハンターのグリードアイランドが、うん、メタバースの中に再現される日も、うん、まあ近い、うん、近い、え、リーブしたなってきた俺ゲイリーブ、じゃあもうああ言っちゃった、どこへ行ったんでしょうか。はい、というわけでですね、今日の鳥肌スコアは104。ワンピース104巻ってすごくないですか。本日の鳥肌ポイントは、さっきね、ちょっと東亜くんね、様子がおかしいんですよね。ちょっとなんか彼女できてから様子がおかしいから、ちょっとどんなになってんすか彼女さん。ちょっと管理できてる精神的な面を。以上です。もうまた来週、あ、明日か、うちの相方がアカンパリーで戻ってくると思うんで、皆さんご期待ください。ではバイ。実際日常的に見てるニュースにも、まあ、結構暗号がいっぱいあるよみたいな話なんですけど、例えば全身を強く打って死亡って聞いたことあると思うんです、うんうん、これは全身が元気をとどめていないほど体の損傷が激しい状態っていうことを言われてるんですよね、うんうん、まあ、ご一緒さんもタクシーによく乗られますよ、ね、うん、乗りますよ。お客様の大きな忘れ物って聞こえた時は気をつけた方がいいです。強盗とか殺人事件が起きた時に流れるアナウンス。え、実はスーパーマーケットのデポートっていうのは隠語を使った店内放送とかでやるんよ。でそんな中でも要注意しといた方がいいものがあって。何？